尻に関してはシリコンの人工的なものを入れることは禁止されている。プラスチックの男性にとってお尻行為。毎年ミス・ロンドンに注目しているというブラジル人アンデルソンさんに聞いてみました。ブラジルの女の子ってやっぱり一番見るのが綺麗なお尻が大きめのお尻が、あった方がセクシー。ちょっとビタタイプというんですか、ちょっと形がこうビータの、